お元気ですか、ボクスミンです。今回は BBM2022 ベースボールカードプレミアムジェネシスプレミアムジーニアスの開封動画です。こちらは1ボックス4ミニボックス20パック入りでございます。ではね、開けて開封したいと思っております。はい、開けましたね。4箱になりました。それではね、1つずつ開封していきたいと思います。まずはね、1箱目でございます。あらかじめ本当テープでね、留めてたんですけどね、ね、剥がしておきました。で、まずね、ちょっと待ってくださいね。これね、軍手、手袋はめてるのでね、結構ね、取れにくいんですよね。ごめんなさい、やっと取れました。ね、じゃあね、早速ね、箱目の、1袋目、開封していきたいと思います。でこれで5袋目となっております。それではね、やっていきたいと思います。まずはですね、1箱目の1袋目開けていきたいと思います。ソフトバンクの東浜直投手でございます。オリックスの福田周平外野手でございます。埼玉西武の山川穂高内野手でございます。ヤクルトの村上宗隆内野手でございます。中日ドラゴンズの根尾昂投手でございます。続いて、2袋目でございます。これは、千葉ロッテの、佐藤俊也捕手でございます。日本ハムファイターズの野村勇輝内野手でございます。楽天の、島内宏明外野手でございます。読売巨人軍の吉川尚輝内野手でございます。で横浜 DeNA ベイスターズの牧秀悟内野手でございます。続いて 3袋目でございます。楽天の島内宏明外野手です。オリックスの宗佑磨内野手でございます。ヤクルトのね、長岡秀樹内野手です。阪神の森木大地投手でございます。で、読売巨人軍の丸義弘外野手でございます。4袋目でございます。牧秀悟内野手でございます。横浜 DeNA ベイスターズで、千葉ロッテのブランドン・レアード内野手でございます。元ファイターズでございます。で、こちらですね、ユニフォームカードですね、野村勇輝、選手のですね、こちらユニフォームカードが出ました。でこちらがですね、350分の19となっております。で山本由伸投手オリックスバファローズ、中ドラゴンズ根尾昂投手でございます。で1袋目の、5袋目でございます。千葉ロッテの中村奨吾内野手でございます。
日本ハムファイターズの伊藤大海投手でございます。楽天の田中将大投手でございます。で阪神タイガースの大山雄介内野手でございます。広島東洋カープの 末金翔太外野手でございます。続いて2袋目でございます。少々お待ちください。はい、それではね、続いて、2袋目の、5袋目を開けたいと思います。それではいきます。2袋目のね、2袋目でございます。日本ハムの、近藤健介外野手でございます。こちら、中日ドラゴンズの木下拓也捕手でございます。で阪神タイガースのこれはチェックリストでございます。で阪神タイガースの西純也投手でございます。で、楽天の岸孝之投手でございます。続いてね、2袋目でございます。失礼いたしました。オリックスの宗佑磨内野手でございます。西武の若林学人、外野手でございます。千葉ロッテの石川歩夢投手でございます。阪神の森木大地投手でございます。で広島の森下正人投手でございます。続いて、3袋目でございます。で、西武の隅田知博投手でございます。ちょっとごめんなさい、バラバラになっちゃったんでね、はい、戻します。で、千葉ロッテの荻野貴司外野手でございまして、横浜 DeNA ベイターズの関根大地外野手のこちらね、青仕様となっています。こちらが限定カードでございます。200分の103でございます。はい、読売巨人軍の丸義弘外野手でございます。で横浜の、大和内野手でございます。4袋目でございます。ロッテの高部明人外野手でございます。で日本ハムファイターズの上川畑大吾内野手でございます。でオリックスの杉本裕太郎外野手でございます。読売ダイアンツの戸郷翔征投手でございます。横浜 DeNA ベイターズの琴野健太投手でございます。はい、5袋目でございます。楽天の辰巳亮介外野手でございます。ソフトバンクホークスの千賀滉大投手でございます。ヤクルトの丸山和也外野手でございます。ヤクルトのスコット・マクガフ投手でございます。中日ドラゴンズの大島洋平外野手でございます。続いてね、3箱目開けていきたいと思っております。はい、いきます。はい、ね、5袋目でございます。それではね、3箱目のね、1袋目開けたいと思います。
日本ハムファイターズの上沢直行投手でございます。中日ドラゴンズの岡林勇希外野手でございます。埼玉西武ライオンズの高橋光成投手でございます。ヤクルトスワローズの内山壮真捕手でございます。で、中日ドラゴンズのダヤン・ビシエド内野手でございます。2袋目でございます。楽天の浅村秀人内野手でございます。ソフトバンクホークスの柳田悠岐外野手でございます。阪神タイガースの伊藤将司投手でございます。広島東洋カープのライアン・マクブルーム内野手でございます。読売ジャイアンツの岡本和真外野手でございます。3袋目でございます。で、改めて3袋目開封していきたいと思います。オリックスの野口智也内野手でございます。埼玉西武ライオンズの、ブライアン・オグレディ外野手でございます。横浜 DeNA ベイターズの今永翔太投手でございます。ヤクルトスワローズの塩見泰隆外野手でございます。中日ドラゴンズの大戸雄大投手でございます。で、4袋目でございます。日本ハムファイターズの松本剛外野手でございます。楽天の早川隆久投手でございます。ソフトバンクホークスの柳原大成内野手のですね、赤模様のね、限定カードでございます。こちらがですね、100分の55となっております。ヤクルトの高橋奎二、投手でございます。中日ドラゴンズの高橋宏斗、投手でございます。で、3袋目のラストのね、5袋目開けたいと思います。日本ハムファイターズの近藤健介外野手でございます。で、広島東洋カープのチェックリストでございます。で、楽天の西川遥樹外野手でございます。元ファイターズでございます。で、読売巨人軍の菅野智之投手でございます。で、オリックスの吉田正尚外野手でございます。で、ラストのね、4袋目開けたいと思います。抜きました。じゃあね、ラストの4箱目の1袋目開けたいと思います。ソフトバンクの牧原大成内野手でございます。で、オリックスの、宮城大弥投手でございます。で、なんと関根大輝外野手のカードでございますが、なんと同じのが出てしまいました。こちらはちなみにですね、200分の130でございます。なんと奇跡的にもね、同じカードがね、2枚出てしまいました。
って続けていきます。阪神タイガースの佐藤輝明内野手でございます。広島東洋カープの栗林良治投手でございます。さあ袋目でございます。広島の坂倉翔吾捕手でございます。で日本ハムファイターズのですねチェックリストでございます。読売ジャイアンツの大勢投手でございます。オリックスバファローズの山岡大輔投手でございます。でヤクルトスワローズの丸山和也外野手でございます。で3袋目でございます。楽天の吉野創士外野手でございます。ソフトバンクの今宮健太内野手でございます。で、こちら横浜 DeNA ベイスターズの森圭斗内野手でございます。ヤクルトの長岡秀樹内野手です。でチードラゴンズの阿部俊樹内野手ですが現在はねトレードで楽天に移籍しております。ゲダ、失礼しました4袋目でございます。千葉ロッテのブランドン・レアード内野手でございます。日本ハムファイターズの万波修正外野手でございます。阪神タイガースの岩崎優投手でございます。広島東洋カープの大瀬良大地投手でございます。で読売ダイアンツの赤星雄二投手でございます。でラストのね、5袋目開けたいと思います。オリックスバファローズの山本由伸投手でございます。埼玉西武の、佐藤俊介投手でございます。で横浜 DeNA ベイスターズの佐野圭太外野手でございます。阪神タイガースの青柳晃洋投手でございます。でラストは広島東洋カープの床田宏樹投手でございます。以上で DBM2022 ベースボールカードプレミアムジェネシス、ジニアスの、開封動画を終わりたいと思います。開封動画を終わりたいと思います。ちょっと噛みました、すいませんでした。で、ちょっとお見苦しいところもございましたがなんとかね、全部で、ね、開封してきましたね。奇跡的にもですね同じ選手のカードが出てしまいまして、しかもそれが同じ 青模様のねカードが出たのをね、びっくりしたところでございます。またお金がありましたらこういった開封動画もやっていきますのでよろしくお願いいたします。以上でございます。本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せします。ありがとうございました。